まあね、じっとしないからね、きれいにはなかなか取れません。でもまあ規則正しく打ってて数は早いと。だから一応心電図学的にはですね、そう、一応正常です、うん、これ読んでくとちょっと異常って出てるんだけど、心室性気外収縮って書いてあるけど、それは出てないです。機械の読み間違いでこの子はちょっと動いてるからだと思います。さあ、そんで、で次血液ね。ご飯の食べがちょっと悪くなってきてた、咳が出てから。そう、かん、あと出てからっていうよりは、出てちょっと前ぐらいから。うん、そう、食べの方がちょっと悪いのが。もっと、うん。どう、外で前のやつもそんなに良くなかったんで。食べるっていう感じで少しずつで時間変えて細かく上げてたんで。血液検査所見なんですけど、まずね、これ、まだです。 CRP って言って炎症マーカー、これはものすごい高い。そうだから気管支、気管とか気管支とか呼吸系との炎症かなと思いますけど、ちょっと高い。それからあとは上からね、電解質のバランスは正常でした。腎臓の機能を見るところも正常。かえってちょっと低いかな、これは。低いっていうのは、まだ栄養状態が良くないという。血糖値は正常です。肝臓、まあ、これで全てが分かるわけじゃないけど、まあ、GPT、GOT、LP、VDP、ビリルビン正常です。か次、タンパク。これちょっと低い。これもさ、まあ、これ腎臓悪いとか肝臓悪いとかじゃなくて、これなんですよ。アルブミンは正常範囲、グロブリンも正常範囲、カルシウムが若干高いと、まあ、これはそう気にしなくていいです。コレステロール、中性脂肪は正常と、血液に属寄生虫はないです。次 PCV、 これは血液をね、細いくらいにとって何パーセント赤血球あるかを見るんですね。赤血球の溶石で普通30、40前後ぐらいは欲しいかな。低いっていう。そう、低い。ちょっと貧血気味。白血球の数が11,000、まあ、まだ子供だから、まあ、この数だけ見たら一応正常範囲です。横断、肝臓が、ここから肝臓ですけど、また肝臓がすごい悪いと横断が出たりしますけど、ありません。アンモニアは、まあ、これも肝臓悪いと分かりますけど正常。GGT、まあ、これは低いけど、まあ、これはそう気にしなくていいですね。リパーゼ、膵臓悪いのがありますけど、まあ、正常範囲と。リン、これは若いと高いです。で、年取って悪いと、あ、高いと大抵腎臓悪い。これですね。だからそう気にしなくていい。CPK が379、これもちょっとだけ高いね。で、これも難しいんだけど、筋肉、神経。筋肉も心臓か、平滑筋、胃とか腸の筋肉か、骨格筋、普通の筋肉ね、どれかが悪いか、それから神経も中枢神経か末梢神経のどれかがちょっと調子悪いと上がるんだけど、どれとは言い切れないです。今若干高いと。でもこの中で一番嫌なのってやっぱ CRP は 5.4 はちょっと高いんで。それから続いて11,700の白血球の内訳が大事なんですけど、数は正常でした。じゃあ内訳はっていうと、好中球ってこれ、急性の炎症で増えます。急性炎症でね、まあ4200だので、まあ、正常範囲ですね。リンパ球が4600、正常です、ね、これ本当に体調悪いと1000切ってきます。ありがとうございました。はい、すみません。次、胆球、これが多い。胆球っていうのは、さっき急性炎症って言ったけど、胆球は慢性の炎症で、本当に咳だったので昨日からだけ、それまでは言ってなかった。私でも気になりだしたのは、まあ、まあいいですわ。まだ2日ぐらい来てですもんね。で、胆球っていうのは慢性の炎症で増えます。抗酸球、寄生虫アレルギーがあると増えますけど、まあ、正常範囲でした。だから数は正常だけど、胆球がこれがね、そう気管支の炎症があるんじゃないかな。次、赤血球の数、さっき溶石が低いって言いましたよね。数も471万、ちょっと低い。
600から800万ぐらい欲しい。ただし血液トマツって言って赤血球とか白血球の形を見てるわけなんですけど、うん、そうすると若いのって大きくて多線青く染まるんですけど、うん、たくさん出てました。普通の子よりも普通の子の倍以上出てました。ということはどういうことかっていうと貧血してるから若い赤血球が出てきてるわけ、うん、だから骨髄で若い赤血球を作る力はある。次血小板多いです。で機械で測っても25番だったら、まあ、この数だったらそう普通ぐらいなんだけど血液トマツ見たら絶対的に多い。で血小板っていうのは体の中に炎症があると出血します。それを止めようとして増えてくる。とやっぱ気管支かな、気管支だけじゃないね、気管もだね。ここ触ったら咳してたもんね。そんな状況だからまあ気管支炎、よくケンネルコフって言うんですよね。はい、こんな単純なもの、単純じゃないかもしれないけど、そう、それも可能性あります。でこれこういうのを気管支とかさ呼吸器系統、要は気管炎、気管支炎、肺炎を起こす病原菌としてね、まあ、ケンネルコフもあるし、うん、からボルテテラもあるし、でもそれは何なのかちょっと私はそこまで調べられないんですけど、そういったのがあるんじゃないかなと思います。でまあ、人間が快適な温度で、ね、あと湿度が欲しいね、はい、乾燥しないようにしておいてほしいんですよ。だからまあ何度ぐらいですよね、お家の中の温度。23から25。あ、いいですね、全然あったかいよね。もう私たちは気持ちが悪くなります、うん、ちょっと暑いよね。暑いです。もうちょっと下げてもいいんだけど湿度を 40% 鳥もいるんで。あ、そかそかそか。で湿度を 40% 越すようにしておいてくださいね。じゃあ加湿器をそばにちょっと置いて、うん、加湿器置いて、空気清浄機付きの加湿器があるとなおいいです。空気清浄機は回って、私の部屋のあんたの部屋から取ったらダメだって。いや違う、だから